世界中の多くの川が海に流れ込みますが、アフリカのオカバンゴ川はその巨大な水量をカラハリ砂漠へと注ぎます。この川は不可能を可能にし、重力をも逆らっているかのようです。オカバンゴはアンゴラの高地から始まり、他の通常の川と同様に 1600km を流れ、地球上で最大の内陸デルタであるオカバンゴ湿地で終わります。このデルタは約 45m の地形の傾斜であり、それは自由の女神像の約半分の高さです。オカバンゴデルタが現在ある地域は約2000年前に干上がった湖の一部でした。オカバンゴの水が旅を終わらせるのに数ヶ月を要し、この地域の景観は常に変わり続けています。デルタを発見した最初のヨーロッパ人はスコットランドの探検家デイビッド・リビングストンでした。そう、リビングストン博士でいらっしゃいますかの人です。彼がそれを初めて見たとき、水が逆流して上り坂に流れているように見えたため驚いたそうです。彼はオカバンゴと東の湿地系を結ぶ2つの強い水流を見たのです。数十年後、他の探検家たちはそれらが完全に乾いているのを確認。数年後、水流は再び満ちると干からび、また満ちるを繰り返し、時には流れの方向を変えていました。科学者たちは砂の下に隠された断層網を発見し、この謎を解明することに成功しました。それは第一鉱体の一部で、2004年のインドネシアの大地震のような大きな地震が発生すると、地球は連鎖反応を引き起こしていました。地下の微小な亀裂がわずかに移動し、川に水の雫を送り込むのです。そして洪水が始まり、水位が上昇します。さらに、南半球で冬が始まる5月と6月には、洪水がさらに多くの新鮮な水と生命を沼地にもたらします。島々は洪水の再犯に完全に水没し、湿気の終わりに再び現れます。デルタ地帯には豊富な水があり、野生動物が集まってきます。しばしば移動してきた象がピンクの睡蓮の葉と銀魚、タイ、バーベルやその他の魚たちの間で入浴しているのが見られます。ライオン、チーター、バッファロー、ヌー、カバ、シマウマ、野生の犬、ワニ、その他の動物種もいます。コウノトリ、トキ、サギ、ツル、ガチョウなどが飛来し、450種類の鳥類が集まります。オカバンゴは砂漠にとっては貴重な水が豊富にありますが、人々が川沿いに住むことはほとんどありません。ここでの大きな問題の一つはセチェバエです。しかし冒険心があれば水上サファリに来ることはできます。インペリアルカレッジロンドンの科学者たちは南極の氷床の下に全く予期せぬ川を発見しました。この川はドイツとフランスを合わせたほどの広さの地域から水を吸い上げています。科学者たちは以前、南極の氷の下の湖は単独で存在していると考えていました。しかし今ではそれらが相互に連結された川のネットワークの一部であることが分かりました。氷の下の水は2つの方法で形成されることがあります。雪が溶けて地下へ染みる場合と、地球の自然な熱や氷が地面を研ぎこすることから生じる場合です。北極では夏に表面がたくさん溶けることがありますが、南極はそれには寒すぎます。この新たに発見された川は氷が下から溶けるだけで、そこには豊富な水が存在する証拠になりました。またこの川によって南極はその氷の覆いをより早く失う可能性があります。もし表面が溶けるほど温度が上がれば、その水は流れ出して氷床の基盤を乱し、グリーンランドのような妖怪をアンタークティカに引き起こす可能性があります。もし氷が水の処理能力を超えて早く動き出すと、それはさらに多くの水を生み出し、摩擦を増大させ妖怪プロセスを加速させるでしょう。研究者たちはこの河川システムの仕組みをより深く掘り下げ、それが氷の大陸の他の部分でトラブルを引き起こしているかどうかを日夜調査しています。そこで起きていることを理解することが、変化する南極大陸が地球全体にどのような影響を与えるかについて見せてくれるかもしれません。モンタナ州にあるロー川はジャイアントスプリングスからミズーリ川までわずか76メートル以上流れています。それはかつて世界で最も短いとしてギネス世界記録に掲載されましたが、このタイトルをめぐる激しい議論があったため、このカテゴリーは全て撤去されました。オレゴン州の住民は自分たちの D 川が真のチャンピオンだと主張していますが、これは川を計測するタイミングによって異なります。ノルウェーやインドネシアには川とみなされるものによってさらに短い川が存在するかもしれません。
公式には流れの形で絶えず流れる水があり、高知の水源や他の川、湖、流域から供給されるものが川と定義されています。小川や小河川が合流して川を形成し、川は水を高知から低地へと運び、最終的に海に至ります。流れには12の階級があり、最初の2階級は他の川から水を供給されることはありません。したがってロー川やその他の短い仲間も技術的には川の称号に値します。これで説明がつきましたね。南米にあるリオネグロは世界最大の黒水川であり、アマゾン川最大の左支川です。その水は濃いお茶のように見え、遠くから見ると真っ黒に見えます。この暗い色は不眠酸によるものです。フェノールを含む植物が半分だけ分解されると、このお茶のような色が残ります。一部の人々はブラックウォーターの川が生産的でないと考えていますが、リオネグロは大きな漁業を支えており、亀が産卵する場所でもあります。17世紀だと探検家たちも川沿いでは先住民をそれほど見つけることはありませんでしたが、それが生産性の低さに関連していたわけではなく、むしろ病気や紛争が原因であった可能性が高いとされています。リオネグロ流域には約7種の魚が記録されており、その中には珍しい種が少なくとも100種類含まれています。多くの魚は水族館入りになります。例えば非常に人気のあるカージナルテトラなどです。リオネグロとオリノコをつなぐ運河があり、オリノコは南アメリカのもう一つの主要な川です。多くの水生種が川まで移動を試みますが、その運河のブラックウォーター域と透明水域が混在する区間を耐えられるのは最も強靭な種だけです。ワイオミング州には特異な小川があり、太平洋と大西洋の両方に流れ込んでいます。それはティートン山脈の高地から始まり、後に2つの支流に分かれます。太平洋の川はより大きなスネーク川に合流し、その後コロンビア川と合流して最終的に太平洋に到達します。大西洋の川は東に向かい、イエローストーン川、ミズーリ川、ミシシッピ川を経て最終的にメキシコ湾に流れ着きます。もし地図上で2つの小川の流域を結ぶと、オレゴン州とルイジアナ州の間に単一の青い線が現れます。2つの海洋間の北西航路を探していた探検家たちはその小川があることを知りませんでした。ここを通るにはとても小さなボートが必要だったことでしょう。ある科学者たちはノドキリマスはこのルートを人類よりずっと前に知っていたとしています。彼らは多分ツーオーシャンクリークを使ってスネーク川からイエローストーン川へと移動したのでしょう。夏になるとコロンビアのキャノクリスタレスは液体の虹または5色の川へと変わります。この時期から秋の終わりまで川底が鮮やかな赤、黄、緑、青、黒に変わる完璧な条件が整うのです。この美しさはすべて川に生息する特定の水生植物や珍しい川草に感謝しなければなりません。湿気には川の流れが速く、太陽の光がこれらの植物に届きません。乾季になると十分な水が供給されなくなります。そのため季節の変わり目がこの色とりどりなショーを展開する最適な条件となるのです。世界中どこを見ても同じものはありません。そのためこの場所を見ようと観光客の数が多くなりすぎてしまい、科学者たちはこの生物多様性の区域に悪影響を及ぼさないか懸念を示すようになりました。この地域は珍しい種の動物、鳥、植物の生息地です。現在エコツーリズムの通路と訪問者のための厳格な開園時間が設けられています。